次の曲は今月の頭にできた曲です。どうしても高部に間に合わせたくて、作った曲なんですけど、僕はいつも楽曲はだいたい想像や、思いで作るんですけど、この歌だけは実体験を歌った歌です。はい。何もなかった若い時に何でもうまくいかなかったことやそんなことを人や世間のせいにしてた今自分を振り返って作った曲です。Release Away the Course という歌なんですけど、意味は呪縛を解き放って